こんにちは。アスリート兼コーチ GO です。私は頸椎損傷で95%失敗すると宣告された手術。私はそれを断りました。そして同時に決意したのです。自力で克服すると。この決意はやがて自分の体は自分で治すという揺るぎない信念となりました。なぜ私の体は頸椎を損傷したのか。障害の定義である急激かつ外来の出来事の裏側にある真の原因を探るため、私は自身の体を客観的に俯瞰する必要がありました。そこで飛び込んだのが身体科学の世界です。生理学、運動生理学、解剖学、栄養学を独学で学び得た最も重要な事実は2つ。一つは体の精緻な仕組み、そしてもう一つはその仕組みに伴って体には機能があり、人間には本来恒常性ホメオスタシスが備わっているということでした。そこから導き出された問い、それは健康ってなんだ。そこで分かってきたのは、私は体の仕組みに伴った体の機能が働かなかった。その結果が頸椎損傷を招いてしまった。つまり不健康であったと。私の目標は明確になりました。それは体の機能を最大限に発揮できる体を作り直すこと。体の機能を最大限働かせてもらうために何をどのように行動するのかにかかっているということも理解しました。運動、休養、睡眠と食事栄養です。この3つは健康の原則なんです。そして睡眠についても徹底して注力し試行錯誤しましたが、日常生活、仕事だけでは活動量として慣れてしまうと睡眠の質は落ちてしまいました。そこで運動が必要なわけです。次に栄養ですが、この栄養が一番難しかった。当時は今ほど情報もなく、それでも栄養学を学び、一食で必要な栄養を取ろうとすると、1回の食材の買い物は当時でも3000円から4000円はかかってしまう印象で大変苦労しました。栄養については20歳前から栄養素をどうやって確保するかを試行錯誤していました。しかし当時の情報量では一食で完璧な栄養バランスを取ろうとすれば、高額ですが食材に頼るしかありませんでした。私はこの完璧主義の壁と経済的な壁に直面したのです。そこで私は考え方を変えました。何を取るべきかを明確にした上で、今体が最も不足しているものは何かを特定し、それを効率的、経済的に補うという戦略に切り替えたのです。この最小投資で最大の機能回復を狙うという発想こそが、後の食事管理の根幹となりました。次に運動と休養です。睡眠の質を落とさないための就寝前のルーティン、そして運動においてはただ活動量を増やすのではなく、負荷の質に徹底的にこだわりました。頸椎損傷を経験した体にとって回復を促す刺激とさらなる損傷を招く負荷は紙一重です。解剖学、運動生理学の知識を総動員し、どの筋肉をどのくらいの刺激でどれだけ休ませるかを緻密に設計しました。これらは自らの意思でコントロールすることがほぼできない体の機能を間接的にかつ確実に整えるための行動設計だったのです。運動、休養、食事、栄養、この3本柱を知識と経験に基づいて徹底的に突き詰めた結果、私は一つの確信に至りました。真の健康とは何かに与えられるものではない。それは体が本来備えている機能を我々自身の行動によって最大限に引き出し、
そしてその良い状態を維持し続ける動的なバランスであると。体を自力で作り直すとは、この機能を引き出すための行動を設計し実行し続けることに他なりません。これが私が長年の試行錯誤の末にたどり着いたゴーズメソッドの核心なのです。私から言えることは、あなたの体はあなたの行動でしか変わらないと断言します。あなたは今日、ご自身の体の機能を最大限に引き出すための行動設計をしていますか？次回はこの行動設計を具体的にどのように日々の生活に落とし込んでいくのか、メソッドの実践的なステップについてさらに深掘りしていきます。自力で回復する道を選んだ私の経験が、あなたの健康と理想のボディラインの一歩を後押しすることを願っています。そして現在還暦を迎えましたが、このメソッドの完成により、薬も整体もマッサージも鍼灸も必要としない健康な体となりました。私が実際に現在行っているトレーニングの様子をご覧ください。もし今あなたが私と同じように自分の力でこの体をもう一度取り戻したい、そう心から本気で願っているのであれば、私に連絡をください。私はあなたとメソッドの哲学を共有し、あなたの回復の道しるべとなれることを願っています。私の経験やこのメソッドの経歴については、ウェブサイトのプロフィールページに時系列でまとめてあります。ウェブサイトの URL は www.gojpus.com です。コンタクト、お問い合わせまたは YouTube のチャンネル説明欄に記載してあるメールアドレスからご連絡ください。ぜひチャンネル登録をしてよろしければ高評価よろしくお願いします。次回の動画もお見逃しなく。また次回お会いしましょう。